はい、どうもワークショップギター紹介のコーナーでーす。本日のギターは春日楽器から、春日というギターですね。 F80 の、典型的なフォーク、タイプギターとなっております。マーティンでいう、トリプルオーサイズになるかと思います。はい、で、こちらのギターはですね、1968年製ということで、こちらももう60年近く経つヴィンテージギターとなります。トップはスプルース、サイド、バックはマホガニを使っているギターとなります。はい、こちらの方もですね、全体的に、トップ、サイド、バック、研磨をしてですね、磨き上げ、ニス等を塗って仕上げて、綺麗に復活させております。トラスロッドカバーは、なかったのでですね、お手製の、トラスロッドカバーを装着しております。ペグの方はですね、オープンの3連ペグという形になっておりますね。で、チューニングの方はペグも調整しましたので、若干の遊びはありますが、コントロールしやすい、チューニングしやすいペグに復活しているんではないかなと思います。はい、こういったギターですね。はい、なかなかこちらも綺麗に仕上がったのではないかなと思います。はい、こういったギターです。はい、それではですね、ここからは1曲お届けいたします。春日 F80 の、音鳴りを聞いてください。それではお願いいたします。幸せを
楽しくやったよ。メロディー泣きながら遠い空流されても君のことを忘れないよ。以上です。ありがとうございました。